さんこんにちは。今日は友人とツーリングで安曇野に来てます。安曇野過ぎします。友人のバイクの FXBB バナナキューブカートにしてますね。エアクリーナーフラーのバンスですね。エルミネーター300じゃあ宣言聞かせてもらっていいですか。どうもありがとうございました。